もひよりんごです。今日の動画はアプリを紹介したいと思います。男タワーっていうアプリで、簡単に説明すると男の人をどんどん積み上げていくゲームです。このゲームね、単純なんだけどすごい面白いの。なので早速やっていきたいと思います。やっていくね。ではこの男の人をまずタップしてね、積み上げていきます。このね、絵のタッチも私すごい好きで可愛くない？でね、紙飛行機が来たでしょ。これね、ほっとくとね、つつかれちゃうの。だから阻止するためにタップするといなくなってくれます。なのでタップしていきます。でね、キャラクターもいろんなキャラクターが出てきてね、でね、黒い猫ちゃんいるでしょ。白い猫ちゃんをね、重ねるとね、なんとハートが出ます。こういうのも楽しみで、何種類かね、ハート、ほら可愛いでしょ、ハート何種類かね、出てくるんだけど、このね、キャラクターとキャラクター、この宙になってるキャラクターを組み合わせるのもね、すごい楽しみなんだ。どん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 行こう。積み上げれば積み上げるほど、あ、カラスだ、阻止して。背景がどんどん変わっていきます。なのでどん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 積み上げていきたいと思います。あ、富士山が見えてきたよ。猫ちゃんだ。プロレスラーかな。どんどん積み上げていきます。あ、お化けだ。お化けもちょっと阻止して、お化けも阻止してね。邪魔者もね、だんだん速くなってくるんだ。だからえ、あ、早めにタップしないといけなくって、よいしょ。バランスも大切だからね。バランスも考えながらどんどん積み重ねていきたいと思いますよ。あ、宇宙飛行士、あ、ほら隕石が、あ、月が見えてきたよ。隕石が、隕石がもう結構高く、今39体積み上げております。グラグラしてくるんだよね。だから怖いんだけど、バランスよく積み重ねていかないと。あ、宇宙人だ、宇宙人だ。危ない、危ない。隕石がね、ほんと速いの。速いからどんどんね、積み重ねてる間にね、来ちゃうんだよね。あ、 UFO だ。相撲さん、重たそう。相撲さん先生もいますよ。あ、宇宙に来たよ。もう宇宙、今ね51体積み重ねています。どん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 積み重ねていかないと。綺麗だね、この背景のね、タッチもすごく可愛くて、よいしょ。ミュージシャンもいるんだね。キャラクターがどんどんね、増えていくのも楽しみですね。あ、お相撲さん2体目だ。重たそう。今66体だよ。スケボー少年、野球少年、あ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 、ゲームオーバーになっちゃいました。115m5cm 私は詰めましたね。これどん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 積んでいくと背景も変わっていくし、猫の着ぐるみと猫の着ぐるみを着ている男の子を重ねるとハートマークが出たりとか、他何種類かあるので、それもちょっと注目してやってみてほしいところです。あとね、このゲームのいいところはちょっとの空いた時間でもできること。例えばこんなとことか、あとはちょっとした移動時間なんかにも、そうなんです、できちゃうんです。
なのでちょっと空いた時間、ちょっと退屈だなと思った時間にすぐにできるのもこのアプリの楽しいところだなって思います。下の概要欄に貼っておくので気になった方はぜひやってみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。